もしかして京ちゃんも実は俺のことつまんねえ男だと思ってんのかな。伊藤ちゃんはね、うん、つまんなくていいの。まっすぐなのがいいところなんだから。慰められてる気がしねえ。突っ張ることが男のたった一つの勲章だって、この胸に信じて生きてきた。泣きたくなるような辛い時も